サーカス、文・エ・ディック・ブルーナー役石井桃子赤と黄色の旗立てたサーカスのテントが見えますね大サーカスにはライオンや道化師がいて面白い ここにいるのは大団長さん立派なひげをつけてますさあいらっしゃいサーカスの始まり始まりと言ってます音楽隊も勢ぞろい青い帽子に青い服光るラッパーを吹き鳴らしにぎやかな音楽始めます 馬たちがかけてやってきたなんて綺麗な色でしょう上手に輪になり走りますでも親はまた何かやってくる自転車に乗るお猿さんあうまいうまい驚いたなんて上手に走るんだろうみんなで拍手を送りましょう今度来たのは象さんです 大きな白いゾウは木の箱の上に乗りそこにお座りするのです「万歳今度は道化師だ」「大きな足した道化師は『やあみなさんようこそいらっしゃいました』と言いました」「その後がすごいすごいライオン」 ライオンは大きい声で吠えました。まるでみんな食っちゃうぞと言ってるように見えました。その後出てきたオットセイはキャッチボールが得意です。鼻の先でちょっと受けて決して落としはいたしません。あごらん。あの綱の上を小さな男の子が歩いている。白いい大きなボタンのついた、 綺麗な黄いい服着てるそれから立派な飾りをつけた馬が並んでやってきたではもう今日のサーカスはこれでおしまいになるのかなやっぱりそうです道化師が出てきてみんなに言ってますさよなら皆さん子供たちまた来てください待ってます